でもね、一番手を抜いちゃいけないところを手抜いちゃってるんですよ。それがパンツ。プラガブ。はい、どうも皆さんお疲れ様です。プラガブチャンネルです。今日はですね、まあ、ことぶき屋のそこ娘、一時期めっちゃ流行った LBX の DMM が美少女化して、それをさらにキット化させた、そこ娘プロジェクトっていうもう完全に独立したシリーズになりますね。ビッグカメラで買ってきたんですけど、6020円。Amazon より安いですよ。今度6月にですね、また新しいそこ娘のキットが発売されるんで、まあ、そっちに合わせてね、揃えようかなと。多くの方がもうすでにね、レビューされてるんで、いつも通り、個人的に良かったなーって思う点と、いや、これはちょっとっていうダメなポイント、簡潔にレビューしていきたいと思います。点だけね、これはないんじゃないのって、ちょっとこれあんまりだわっていうがっかりした点があるんで、まあ、そこは細かく説明していきたいなと思っております。はい、つぐみが完成しました。だいぶかっこいいですよね。まあ、個人的にね、女騎士って僕大好物なんで、このキット、まあ、待ってましたと言わんばかりのキットですからね。ね、この盾とかね。この盾がね、特にやばいんですよ、ここ。これね、これリアルに刺さりますから。槍とかもね、モデリングサポートグッズの SMG で、MSG だっけ ?MSG で槍とか出てましたけどね、そんなの比べ物にならないぐらいかっこいいですね。で、この槍なんですけどね、すごいですよね。これは MSG のトライデントとかですね。で、こっちが槍なんですけど、ちょっと柄の部分どっか行っちゃったんでこれしかないんですけど、個人的にはこっちの方がデザインがすごい洗練されてて好きですね。一番評価高いパーツがこの盾なんですよ。ことぶき屋のプラモデルって洋風なザ・盾って感じのパーツあんまりないんですよね。あんまりないっていうかないんじゃないかな。盾が欲しいなっていう時に探してもなかなか見つからないんですよ。なんでもうしぶしぶバンダイとかから手に入れてくるんですけど、ことぶき製の正式な盾というか、ザ・王道を行くような盾、このキット買って得したなって思うのが、この武装ですね。気に入りました。いやー、しかし汚いね、このカッティングマット。日本軍のね、戦車キットのチハってやつ、迷彩塗装したんですけど、だいぶ汚れちゃってね、レビューには不向きですね、このマット。さて、話題に上がってたんですけど、これ、このマントがやっぱりすごいですよね。これ布に穴が開いてて、ちっちゃいパーツをはめ込むような感じなんですけど、簡単に取れるようにできてます。うん、こんな感じでね。買った人みんな絶賛してるんですけど、このマントはね、すごいね。いや、何がすごいっていうのは、まあ普通に構造として、これポリエステルの生地の中に針金が縫い込んであって、すごいいろんな表情を作れるようにできてるんですけど、縞とかを簡単に表現できるんですよね。こんな感じでね、風に煽られてるようなやつとか、マントでシールドを作ったりとか、かなり自由が効いてね、表情が作れるようになってます。いやでもね、僕が感じるのはね、この布のパーツを作ったこと自体がすごいって思うんですよ。大手のリネン系のメーカーに勤めてたことがあるんですけど、まあそういうところで働いてた経験があったんで、プラモデルで入れてきたってのがすごいなって感じました。で、これ多分実際作るとしたらかなりめんどくさがれると思うんですよね。製品自体はものすごい小さいんで、すぐできちゃうと思うんですけど、何分ね、針金を通してこの3辺シングルステッチ、まあこんな仕事ね、僕がその縫製工場の社長だったらこんな仕事絶対引き受けないですよ。めんどくさすぎるでしょ。多分ね、加工値ものすごい安いと思いますよ。これ1枚あたり僕の予想だと5円から10円ぐらいですかね。作業者1人がミシン動かしてるだけで他の製品作れなくなっちゃいますからね。だったら洋服とか作っちゃい、洋服とか作る仕事を取りますからね。普通だったら他の仕事とでかい仕事と抱き合わせで商社から無理やり受けさせられて、もしがない中国の工場のおじさんとパートのおばちゃんたちが一生懸命作ってくれたんで、心の中でひっそり感謝しながら作ってもらえたらなと思います。他のレビュー動画じゃ一切言われてないですけど、ね、手のパーツがなんかね、手抜きっぽいんですよね。なんでこっちじゃないのっていう話
でもまあそういうのは今関係ないんですよ。私が気になったのはこれ。はい、これ今下半身剥きましたけどね、よーく見ていただきたい。心底がっかりしましたよ、マジで。パンツが手抜き。いや、まあ一応新規造形してると思うんですけど、なんかすごい手抜き感あるんですよね。旧式のゴーライパンツですよ、これ。これがゴーライバージョン2以降で使われた、まあこれはスティレットなんですけど、まあ踏み金素体のパンツですよ。おお、もう気合入ってますよね。ちょっと明るすぎな、パンツが眩しすぎて補正でちょっと白くなっちゃうな。これこの部分って構造的に組み付けちゃうと絶対見えない部分なんですけど、パンツのこのちょっと上の部分、あの恥骨のちょっと上のあたりですかね、ちゃんとここ部品を、肌色のパーツをはめ込んで再現されてるんですよ。これだけこだわってるんですよ。シワのモールドの深さ、隙間を極限まで減らそうと努力してるこの形状、ゴーライバージョン2とスティレット買った時はね、えらい感動しましたね。で、それで今回これですよ。こんなんね、こんなんどう見ても手抜きじゃないですか、これ。隙間めっちゃあるしね、もう引き出し式とか廃止されて構造がね、こうなってるんですよ。足は引き出し式じゃないんですけど、パンツの部分がね、こう引き出しになってるっていう、面白いですね。これはまあちょっと感動しました、まあ、この点は評価できる。ただパンツの構造は最悪。一番手を抜いちゃいけないところを手抜いちゃってるんですよ。それがパンツ。ガルキット組み立ててまずどこ注目しますか。武器、プロポーション、構造、それとも色分け。パンツですよね。今プラモデル業界って美少女プラモデルの戦国時代なわけですよ。その火付け役になったのがコトブキ屋の、まあ、初期のゴーライ。なんでゴーライに有名になったのか、パンツなんですよね。パンツパーツ。今やね、いろんなおもちゃメーカーが美少女プラも出していますよ。過去に MS 少女で滑りまくってやる気がなくなった超大手のバンダイまで作っちゃってると。プラモデルの販売実績がない会社が出し始めてますよ。フィギュアメーカーのね、あのグスマだっけ、船か電車のスケールモデルしか作ってこなかったメーカーまで、中国のね、よくわからんメーカーまで作って日本に上陸させてるわけですよ。美少女プラモデルの市場を牽引しているコトブキ屋っていうメーカーが、世界一パンツにこだわっているプラモデルメーカーの商品がこんな粗悪なパンツ、このスカートの下には一体何が隠されているのかなと。で、このパンツ出てきたらがっかりするでしょう。他のレビューじゃ全く触れられてないというか、なんか全然言われてないんですけど、心の中ではね、多分みんながっかりしてると思いますよ。多分すごいよくできた素晴らしいキットですけど、唯一無二で気に入らなかった。いや、まあちょっと冷静に考えてみたんですけどね、何を言ってるんですかね、私。やっぱ女騎士って言ったらこれだよね。剣の方がやっぱ似合うな。あー、でも個人的にはこっち派かな。ハルバード、いいね。まあ、ダークソウルでもハルバード使ってたから、ハルバードの方が好きなんだよね。私的にはハルバード推しですね。ああ、これ、いいね。いい。互換性抜群。FA ガールに、足は FA ガールに使えるってことは、女神には使えないってことですね。凹凸逆なんで。まあ、女神ユーザーは残念ですけどね。いや、てかこれ、あれだな。刺さるね。刺さるわ、これ。刺さる。個人的にすごい刺さるわ。ああ、こっちの方が刺さる人いるかもしれないですね。僕はさっきの方がいいんですけどね。これもなかなか破壊力ありますね。いや、なんかもう手足のパーツだけ欲しいから、もう一個なんかきっと買いたいな。これいいわ。ちょっといろいろね、よくわかんないところで猛烈に批判しちゃったんですけど、このプラモデル自体はですね、大変気に入ってます。好きです、正直。この6月の末だったかなに発売されるエンペラー。もう絶対買います。なんか露出も増えてますからね。で、こういう
騎士をモチーフにしたキャラクターってなかなかプラモデルだとないんでね。今までウェポンキットっていろいろ出たんですけど、まあ割とファンタジー寄りな武器とかって使えないじゃないですか。西洋風なモチーフにしたプラモデルはね、武器の付け替えが結構楽しいんですよね。まあなんで今までなかったキットなんで、もうシリーズ化するならね、全部揃えたいと思います。はい、ということでね、今回のレビューというか紹介というか、文句垂れ流し動画ですかね。以上になります。今度パンツをね複製する動画とか作ろうかななんて思ってるんで、よければその時は見てやってください。それじゃあまたね。